先ほどその町旅博をきっかけに宮田の仕事を引き受けたっていうのがあったと思うんですけど、その引き受けようと思った理由って何だったんですか？理由はあのそういうイベントのキャラクターで、で市民の人がねいっぱいそのイベントに参加するやんか、でそれのシンボルってなるっていうね、すごくいいなって、たくさんの人がねあの喜んでくれたらいいなって、はい、だから僕は基本物を作るときにいっぱい喜んでくれる人を作りたいんだね、うん、僕の絵を見てね、なんかあの可愛いなとか楽しいなとかね、色が綺麗なとかどんなことでもいいんだけど、あのそういうことをあの感じてもらいたい、感じてもらいたい、うん、そういうことをねあの知ってほしいっていうのはすごく思うんで、だからやっぱりそういうことをね、やっぱキャラクターってやっぱすごい威力があるよね、はい、あの力があると思うから、やっぱりそういうものが作れるのはね、うん、そういうきっかけはすごくねありがたいなと思ったし、うん、あの多分制作料は結構安かったと思うけど、でもそのねお金の問題ではないね、こういうところはね、うん、お金ではなくて自分がやることで楽しいものができて、それを喜んでくれる人がいっぱいできるっていうことの方が、ね、大切やったから、うん、あの作りました。ミヤタンを作る上で気をつけたこと、うん、気をつけたことな、ミヤタン大変やって、具体的に仕事聞いたら、もうほとんど打ち合わせしてる時点で、あ、こんなんしたらええんちゃうのっていうのが大体頭にこうひらめくんやね、はい、あの今までのやっぱりポケットっていうか、ね、引き出しの数がいっぱいあるからさ、その中からねいろんなもの取り出してさ、で組み合わせるとかにしたら結構思いつくねんけど、でもミヤタンは